モーターの軸に髪の毛とかが絡みついてます。もしかしたらこれ取ったらスムーズに動くのかな。ちょっと掃除してきます。この軸に絡んでた髪の毛とかを取ったり、ちょっとホコリを取ったりしました。やっぱり回らない。モーター交換だ。
入らないぞ。なんかきついな長さが。さて無事治りました。やっぱりモーターの問題でしたね。